正門の住んでたっていうか本拠地だった工事や、トヨタ間の跡ですね。ここでトヨタ間の跡としてもう有名でもあるらしいんで、それでなおかつ石毛城跡だっていうなってますね。正門が死んだ後にここに石毛城を建てたっていうなってますね。で正門公に拠点としたのをこれをそこに豊田市がここに城を建てたってことですね。でここはもう周りがね、どこの形状だともそうだけど、もうこういう公の場所にねどんどん狭められて、これは一応正門公の像だと言われてます。もう奥の方もね、神社みたいなお寺みたいのがちょこっとあるだけで、もう周りも本当にすごいちっちゃい一角しかありません。こんなちっちゃいところですから、ここら辺で一旦終わりになって次のところに行ってきたいと思います。鳥をつはい、ここは一応正門じゃないんだけどなんだっけな、類が淵って書いてなんだっけな、なんだっけな、なんとか淵のなんとか、これ類って書いて笹なんとかとかいうとこだったんだよね。そこのなんだっけな、なんとか淵のなんとか淵のでなんか話はなんかここの娘が重ねが淵のね、この近くに川があって、そこ重ねが淵っていうのがあって、そこに子供が連れ子を殺して、それでルイっていう人がまたなんだ身体障害者みたいな、そんなようなそっくりなんで、それを殺して、それで鬼怒川で殺したっていう、そういう話のとね、でそういう話のところのそういうのお墓って言うんですよね。この重ねが淵っていうのは単なるお墓で、河原ですからね、そっちが行ってもしょうがないんで、こちらの方にその重ねのお墓があるというんで、重ねとその前に殺された男の子、それと
その親とか、母親とかそういうのもお墓がいっぱいあるっていうんでね、2、3、4、5、6、7、9、10、11個の一応墓があるんでね、それの重ねの一族のお墓がここだっていう話なんですよね。ここにザザーっと書いてありますから、ここに、重ね、まず、よ、右衛門が、で、五歳の杉、で、助、それで、重ね、だから類、で、二代目の向こうのやつ、それと、菊っていう、一応ここに書いてるのは5人。それで、ここの正面にあったのが、左側が類の墓、右が助、その左側が菊の墓であるってね。三人のお墓がここの正面にあるってなってますね。ここね、ちょっとしっかりやりたいんだけど、ここね、向こうに本堂があるんだけど、向こうが、住職だと思うんですけど、家がありますんで、ここ45番所。お墓もあるんだけど、本当はぐるっとちょっとやりたいんですけど、ね、あちらに住職がまだ起きてるかなどうかわかんないけど、なんかついてますんでね、あんまり光当ててやるのもちょっとまずいなと思うんで、さっさと切り上げたいと思います。一応ここの周り、あっちにもなんかでかいのが慰霊碑みたいなのがあるんだけど、あっちは電気ついてますんでね、ここら辺で切り上げて次の場所行きたいと思います。とりあえずははい、またやってきました。ここもね、正門の関連のお寺ということで、菩提寺ですね、正門の。こういう池には何もないと思いますけどね。
羽付堂ですね。まあここも別にね何かがあるってわけじゃないですけど、ただ単にここに鳥居の跡かな、門柱の跡みたいな感じですよね。まあ正門公の菩提寺ってだけですからね。上がりたいけど上がって大丈夫かな。よいしょ、ちょっとお邪魔しますと。いろいろいますね。毘沙門天とか菩薩様とかいっぱい並んで、真ん中の社っていうか中に菩提樹がいると思いますね。よいしょ。まあお寺ですからこちらにお墓もありますんでね。これも結構古いお墓ですね。結構立派な本堂ですね。これ普通の人のおかな。でも結構古くて立派なお墓ですね。まあ、こちらを見るとなんかこの星を見ると一般の人の星みたいな感じですけどね。あっちの祠は何だろう。まあ供養塔ってありますね。供養塔だから無縁仏とかじゃないよね。なんかの供養塔ですね。結構いい雰囲気だねこれね。これ何で書いてあるか全然わかんないし、この祠に
いろいろ祀ってありますね。ここはこの地蔵さんってこれだけ何も屋根もあんまかぶってないですね。ここは屋根だけで、ここ開いてますね。なんか米が巻かれて、ここは閉じてますね。ちょっといい雰囲気ですね。写真撮りましょう。これなんか背中に何か書いてあるな。何の供養とかそういうの書いてあるかな。平成23年国道工事中、安藤市の何時代で2番日状態で、時代は平安時代の最翌10歳の方、この有力な時代の国道工事中になんか昔の有力者かなんかのあれが上がったような感じって書いてありますね。こんばんは。どこだかわかんなくて。ああ、こんな時間に。犬が吠えてたんで。すいません。いたずらするとかじゃなければ、ただ見てるだけですか。そう、まさかどころのね、動物科はね、首塚なら首塚動物科延命院の方ならあるんですけど。あそこは銅塚ですよね。うちはそうですね、菩提寺ってだけで。あと近くに石井の井戸とかね。そうですね、そこの。これからそっちも行こうとしてるんですよ。あとあっちの方ですね、常総市手前。なんか首塚があるとかね、ここら辺に。ああ、ちょっと延命院の方かな、首塚とか。あっち銅塚って書いてありますけどね。なんか首塚もあるような話、ちょっと聞いたんですけどね。うちではないですね。まさかでも菩提寺なんて言われてて、ちょっとそういう資料とかもね、なんか残ってなくて、一回消失しちゃった。びっくりした、夜中やってるね。違います、菩提寺とかって載ってたんで。そうですか。大変ですね。なんか撮影ですか。ちょっと正門の関連のがこれいっぱいあるんで、それちょっと巡ってるんです。お疲れさん。はい。住職さんかな。住職さんだと思う。急に来て、なんか明るい見えたからびっくりしてまあそんな感じで
次の場所にちょっと移りたいと思います。とりあえずこれで一旦切りたいと思います。はい、また次の正門の井戸の後、ここに井戸あったのかな。井戸の後ですかね。井戸の後にこれを載せたんかもしれませんね。正門公はここに先ほど言った、ね、館の後、あそこら辺を探すときに喉乾いて水って一言言ったら、ここに一人の老人がいて、ここを差し上げて力いっぱい大事に出すと水が湧き出したっていう、そういう言われがあるみたいですよね。石の井戸、ここも正門公の正門公絡みのとこですね。でここの近くに一言神社っていうのがあるみたいですね。確かそこら辺かな。この先あたりに神社と、あともう一つ正門公の絡みの確かここの上の桜っていうかな、それがあるみたいで、そちらをちょっと取り入れたいと思います。